八犬伝の始まりだ。八つの玉を持つ者たちをお探しください。怨霊退散。その刀は志乃様のもの。返せ。貞政の首頂戴だ。神妙にお縄にかかれ。貞政を撃て。まだ諦めてはいかんぞ。突然のご無礼お許し願います。多分俺たちは仲間だ。この玉津さんの怨念で煩悩の犬と変えてやる。どうだね、ますます面白い。お待ちくださいませ。八つの玉を持つ者たちをお探しください。これが八犬伝の始まりだ。日本ファンタジーの原点、それは一人の男の執念が生み出した。玉を揃わせてはならない。ますます面白い。じいじ、二人が朝っぱらから狭い部屋にこもって何やってんだか。悪が勝つこともあるこの世の中だからこそ、別の世界を読者には味わってもらいたい。つまり虚の世界だ。私は悪を成したことがない。それなのに。お許しください、父上。こういう運命を見る。あんた見えてないね。正しき者が勝つという主題で書いている八犬伝など。お前さんの世界は有害だ。なぜなんだ、なんで。一時一時お教えくださればなんとかできるのではないかと。諦めないでください。私にはまだやりきらねばならぬことがあるのだ。八犬伝。